白いですね。というわけで、今日はですね、水島エリアにやってきました。で、この目の前がですね、古城池トンネルを抜けての水島エリアにね、入る道なんですけども、この交差点、陸の佐藤商店さん、まあ、以前もね、何度か系列店ね、お邪魔したんですけども、今日はこの水島エリアにできたということで行ってみようかなと思います。気になる人も結構いるそうなので、ま、駐車場はね、結構あります。広いですね。隣にもお店があるので、そこを合わせてという。で、ちょっと今日はね、改めてっていうかね、お邪魔しようかなと思います。
つけて。泥だれがいいですね。いただきます。うまっ。ちなみにお酒改めて見てみるんですけど、まあ大体こんな感じですね。鶏が美味しいです。ごちそうさまでした。で、これ食べ終わったらですね、この黄色いね、返却ボックスというか返却ケースの中に入れます。拭いて。いらっしゃいませ。お預かりいたします。はい、すいません。はい、というわけでごちそうさまでした。だいたいね、決まったなんかランチ他の店舗だったんですけども、ここはね日替わりっていう感じでちょっと面白い感じかなと思います。で、1000円ぽっきりなんで気軽にね焼肉いただけるかなと思います。安定の焼肉屋さんかなと思います。というわけでぜひ皆さん興味ある方行ってみてください。ありがとうございました。今年の抱負は、今年の抱負は、今年の抱負は元気で頑張ります。ありがとうございました。ありがとうございます。はい。